はい、ともちこと。まさえもんの。秘境西宮の秘境カブト山探検。第2話。今日は地図をゲットしました。あんな獣道もう行きたくありません。いや楽しかったじゃん。楽しかったじゃん。しんどすぎるやろ。今日は可愛い帽子と可愛いリュックですね、友智子さん。なんなん？自分でおろうとして破れて、こいつは風が来たら別にいいよみたいな。何よ、ね、丸くしたよ、丸くしたよ。いやいや、この三車池の道ちゃんとそれ見ていかんと。友智子隊長、地図の見方わかる？うん。今は、最初が、どこだった？最初は。いや、アテント、ヒロゲント、そういう乗ってない、今。うん！よし。今は、こっから入ってきて、そうここら辺やで、ね。うん、緑橋っていうところ渡って。緑橋、この王さん特急、なんとか広まずはレストハウスは中間にしようか。間違ってない方向、歩く方向。歩く、ほら、あ、こっち違うやろ。こう、三車池の隠しルートを発見しました。友智子隊長、いや、もうここふわっと入ったらすぐに池やと思う。これか、これここの階段なんや。うん、気付けてな。いや、怖えな、怖えな。スヌーカンドイッチのところの階段から聞いてみる。めちゃめちゃ獣道。見てください。桟橋の下ですよ。雨宿り。緑橋の下。雨宿り。あ、めくるま駅まであと60メートルらしいです。お前、階段あり。階段ありらしいですね。橋の下です。ここの階段ですね。ああ、ここね。マサイモン大将。マサイモン部下。こんな隠しルートがあったとはテンションが上がるな。隠しルートはだって分かれへんかったやん。この前来た時は時計と感謝の木を見たけど階段には気づけへん。第一の池はね、うん、魚おんのかな。
ヒルみたいなやつ。でもが2匹、あ、3匹、奥に1匹と手前に2匹。ほんまや。奥の1匹なんか違うやつ。また上に登って砂浜で結構近くから見れるぞ。ベニドウダン。ここでもベンチとかあるん。うん、ベンチはあるよ、いろんなところに。でも沈んでもうてんの。沈んでもうてんの。あ、ほんまやな、沈んでもうてんのか。こっちは沈んでない。あ、沈んでもうてる。沈んだベンチ。ののごのきがあります。ここは全然まあなんていう感じのスポットじゃない。あそこの砂浜でよくよく見て魚を魚観察。おるかもどうかわからへんのでね。あ、無理な。砂浜行かれへんのじゃ。行かれへんの？行かれへん。行かれへんみたいやなんて。あ、ほんま。入るとこない？なさそうやな。ゼミやるといいな、バイト。